今こう作ったから、こっから見た人は普通だけど、さっきまでもうなんかどうもこんにちはぐらいにやってたから、え今この時間に顔できた。はい、その理由はじゃん、お願いします。こんにちは、ポテモさんです。え、温泉ぶりじゃない？え、温泉ぶり、うん、あ、そっか、出演はそうですね、そうです、そうなんですよ。あ、ということで、まさかのここ大阪難波です。大阪難波です。今日はね、はい、私京都にいまして、はい、すいません、はるばる大阪まで。全然全然全然近いね、大阪と京都、ね、近いです。うん、はい、近かった。はい、はい、でさっきまで一応あのなんだっけ、寺本能寺、あ、そう、本能寺に変いや、晴れてたら一人でやろうかと思ったけど、ごっつぁん降ってて、さツイッターでなんか新幹線乗るみたいなのを見て、はい、こいつが新幹線乗るってことは絶対こっち来ると思って、そう、だいたいこっち来る連絡をしたら、名古屋かなと思ったら大阪って言われて、あ、じゃあ行くわ。今ここです。いや、この2日間のフットワークの軽さやばいよ。やばいですね。なんなんだ。あ、これか。これ？もうかわいい。え、かわいい。え、やばい。え、季節ごとに今って何なんだろう。これがロイヤルミルクティーでございます。店員私今ね、やっぱこれ5番、今ね5と4では悩んでいるが、そしたらでも全部食べる、私こっち、そしたら4種類全部食べれますよ。あれ、衝撃じゃん、すごい。じゃあそうしよう。やっぱすごい、え、かわいい。実験してそう。あ、ほんとだ、すごいね、ラボだね。ラボです。かわいい。お待たせしました、お先にチョコで、はい、ミルクです。すごい、かわいい。お待たせしました、ミルク。はい、ありがとうございます。わーい。イエーイ、いただきます。やった、ゲットした。いただきます。チョコの、うん、やばい。え、このイチゴやばいよ。え、取れたてですか？あ、ね、取れたてだと思っていいよ。いただきます。はい、イチゴ、うん、めっちゃイチゴ、めっちゃイチゴなの。え、ジャム乗ってますっていう、え、すごいイチゴ、ね、ほんと、なんかさ、そう、まさにジャム、イチゴを煮詰めたあの感じ、うん、うん、うん、すごい、ね、マジで、マジでそうなの。うん、ぶつやの、でもこっちがきっと、チョコチョコー、チョコ濃いですよ、めっちゃ見てる、うん、うん、すごっ、ミルクいく、ミルクいく、ミルクティーじゃなくて、ね、あー、ミルクティーだね、コミーラ、ミルク、うん、向こうでしょ、うん、やばい。さあ、ミックスです、来ました、ミックスです。これね、醍醐味ね、充電でよ。あ、え、すごい、すごい、あなた、うん、ちょっとあなた、はい、ちょっとあなた、はい、牛乳は好きですか？いちごは好きですか？好きです。はい、そんなあなたのためのミックスです。いちご牛乳、え、いいですか？はい、ほら、顔がうるさい二人だよ。食べた時に一番顔がうるさくて、いちご牛乳をソフトクリームにしたらちょっとこんな感じですよね。そうしたんだと思うんだよ。そうなんだと思うんだよ、これなんか
と調べてる時見たんですけど、その時も気温だったりとか湿度とかによって配合されてるんですって、その日に一番美味しいようにやってるそうです。うん、なんかすぐ溶けちゃいそうだけど、そこまですぐ溶けない。溶けない。え、最高じゃん。こっちの方が綺麗に甘いやん。はい、今から食べます。え、ずるくないですか先輩。はい、今から食べます。おかわりです。まだある。おかわりです。で、できる。うん、できる。2個目です。これうまっ。 YouTuber っぽいっす。 YouTuber です。一応今まで初めて見たこういうやつ。え、あの一口食べることに感動が続いてる。すごい。それはずっと一口目を楽しめる。楽しめる。だからちょっとね、電飾が頭に刺さってるやつ。うーんってやったら腐ってる。あんま電飾の感じはあんま、でも映えてますよ今。よくありますよ、こういうのがイルミネーションで。最初に持ってこうやって撮ればいいのにさ。もうないの。こんにちは。どうやって？今帰るよ。こっから帰れる？帰る電車が分かる？帰る。あ、そうなんだ。あ、でも京都に戻った方が早いのかな。なんかさ、京都からサンダーバードで金沢行って、金沢から一駅新幹線乗って、うん、僕らも富山まで走ってるよ。完食です。めちゃくちゃそこの方まで食べて。完食しました。美味しかったです。ごちそうさまです。ございます。こぼしちゃったの。見つかった。隠してたのに。いや、これは良いです。やったこれは良いでした。ツイッターで流れてきて、うん、絶対行ったろうと思って。ツイッターありがとう。誰かのリツイートで届いてきました。はぁ、あ、今日は帰ろう富山。うん。